見よこの絶望的な倉庫。遊びモードイン。ナイスピカピカ。おいエンドセット作り。安いシートで4日ぐらいかけてでっかいだし巻き卵作って倉庫全体を黄色くしちゃいたい。準備完了。いきなり吹っ飛ばされてムチ打ちしないためにも撮影訓練。まずは基礎を叩き込め。何も見ずにルームランナーでスキップする練習だ。ジムにいたらただのヤバいやつだぜ。次は演奏訓練。指先に音階を握りしめていくぜ。どういうことそれ。先ほど私が弾いていた音階、大変失礼いたしました。どうやらね、音階が1個上だったようで、じゃなくてね、こうでした。中指と中指を立てるというね、なんともファンキーなリコーダーが。大丈夫これ。両中指立てちゃってるけど。ハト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 大乱闘。厳しい訓練だぜ。撮影当日。あ、なんであれです。知って知ってますこの学校。サリちゃん。すごい。こんなにでかいエンジン見たことある？船のやつ。ダンクタイム。俺が温めてやるよってボスが言ってました。短期でこのパワーです。できてる。これ止めなきゃだ。もっとおっと、あまりの恐怖にシートが全部めくれ上がってしまった。止めてみせます。気を取り直してお願いします。本当にこれ着ていただけるんですか？あ、もう全然問題ない。大丈夫。ボスだ。このチームで今日は頑張っていきたいと思います。撮影タイム。いいよ。幸運はいいね。作戦会議をしていざ決戦じゃ。ちなみにこのシーン、クマを飛ばすタイミングがめちゃめちゃ難しいです。お、なんだか良さそうだぞ。最初の3秒。次は仲間を引き連れて同じことをします。めっちゃいいじゃん。続きましてはクマさんが優雅に流れるシーン。クマ発射いたします。めちゃめちゃいい。乗ってきたねみんなが。続きましてはクマ一同がやる気を取り戻すシーン。風吹けば起きんじゃね。やる気みじんも出ず。作戦2、みんなで手助け。過酷なの MV 撮影って。もうめくり上がりまくりです。風の強さを物語ってますね。
4連チャン俺全力疾走だ。立ってるだけの俺でも息上がる。大酸欠。酸素がない。あんなか標高 4000m のマウナケア山より高い。酸素はマウナケアの方が全然あるわ。標高 5000m デスゾーン入ってるね。だって立ってるだけでフラフラするんでしょ。動画撮ってるだけで、あ、酸素ねえって思うもん。抜け毛は抜け毛的にはまだ余裕。この一言が後々地獄を見ることになるとは抜け毛は知る由もなかった。マスター赤血球の量多分相当すごいわ。酸素運ぶ。そしてさっきの全力疾走をあとクマ4体分やらなきゃいけないわけだが、オアシスタイム。ちょっと酸欠やばすぎるんでね、こちらもう初めてこういう用途で使うね、でっけえ酸素ボンベ。これでね、もうこの部屋をあんま濃度上げすぎると逆に毒になっちゃうんでね、気をつけつつ酸素部屋にしていきたいと思います。おっと全然入っていません。標高 5000m のこの倉庫の中で最後の気力を振り絞って20キロもあるの頑張って持ってきたのに、とんだ誤算。ペットボトルのキャップ2杯分ぐらいしか入っていなかったー。てか実況の俺うるさくね。ノーオアシス。おい全然入ってねえ。これしか入ってないことある。終わったわ。こっちの方でやっていきたいと思います。ひもじい。めちゃめちゃ進めないわ。本当に進めなかった。あ、酸素がない。めっちゃ入ってるわこれ。オアシスタイム。酸素薬物はやめろ。確認しようっと最後もう一回だけいくわ。まあ水パンだからズボンです。白いズボンです。どこもエロくね。足が強そうすぎて捕まるよね。捕まりてー。いい完璧です。ああ、よかったよかった。これで一旦一番激しいシーンは終わりました。全力もも上げっていうね。でもマジで最後3匹分の圧がすごすぎて、もう前に思いっきり進もうとして、もうよく見るとあれ足が滑ってた。もうクマが過労寸前。さあそしたら扇風機を近づけてスキップの時間だ。本当に進めない。おっと、あまりのパワーに壁が壊れてしまった。台風が屋内で起きてるからちょっと呼吸しなくなるだけでやばい。頭痛いよね。うん。いや、あなたそれで全力でやってるんでしょ。93。やばい。まだ90上がってますから。95以上が正常だから、まだベリー酸素タイム。お、1%上がった。助手参戦。いや、これもう今朝からやってたんですよ、リク。このしんどさやってみないとマジで分かんない。
マジで頭痛くなるよね。マジでエベレストあっち。エベレストの先っちょが扉開けるとある極厚のね。無敵の体を持つボスメンテナンスタイム。いや誇りすごくね。君の優しさレボリューションそれではね、とても熱いんでボスの方に媚び打っていきたいと思います。ボスボスあ差し入れです。どら、っちがいいですか？こっちで。こっちで。あありがとうございます。いやいやいや、食べたいですか？食べようとしてみてよ。食べたい。めっちゃ食べたい。ウルトラマンの中の人だ。ウルトラマンってあんなにやられてる声出すっけ？うわ弱そうすぎるだろ。アイスタイム。ありがてえ。うわマジでしみる。犯人ね。近くかビーム。頭回ってなすぎる。じゃあここからは鬼練習したリコーダーです。リコーダータイム。ちょっと暑すぎるから俺水風呂入るわ。今からアイスエイジに行ってくるのかい？アイスエイ。気持ちいい。冷てー。あー生き返るのかこれは。いやー寒いけどね、これで判断間違ってたら終わりだな。なんとか予定通り取り切ったが、ついに私ダウンです。1時間ちょっと休んでき足がもうつりそう。た。なんとしてでも1日で取り切らなければいけないため、寿司リフがダウンしている間に背景を青色にしていきます。のんきに水遊びしてます。おい、遊んでんじゃねえか。そうこうちょっとでも温度下げようと思って。焼け石に水。こういうことしたくなるぐらい暑いです。冷えてるよー。倉庫冷えてるよー。いやー過酷っすね。強風すぎて頭痛い。まあでもあと1個だからね、試合やるぜ。じゃあね、最後青いシーンでラストのシーンということでね、頑張って撮っていく。寿司リフげっそり復活。リコーダーで酸欠。気力を振り絞って撮影。休憩確認。もう1回行けばいいね。再挑戦確認。オッケー終わったー。やったあと50分、扇風機使えるようでも。どっちが羽ばたけるか。マックパワーで戦ってきたよ。マックパワー。何をやってるで、何まさか食わしてたんじゃねえでな。ー。いりますこれ。乾燥ブロッコリーであ、す。そうなの？そうです。あ、食べ物なの？ちょっとした。へえ、すごいじゃない。いいんじゃない？ 50分時間が余ったので遊びモード集合ということでですね、ちょっとだけ時間ができたんでね、2人に飛んでいただきたいと思います。羽ばたいてほしい。羽ばたいてくれ。こちらのボスがマシンをマックスパワーにしてくれるんでね、いける自信ありますか？あります。ありますか？ボスよろしくお願いいたします。ある日森の中クマさんに出会った。
花咲く森のうち熊さんに出会った熊さんの言うことにゃ恐怖がやばすぎて進めないだから私を連れてって最初見るだけのつもりだったのにあんな楽しそうなの見たら入らずにはいられなかっためっちゃ面白かったよ。スカイダイビングのおかげかすごい重心保てた。俺一日スカイダイビング生活でスカイダイビングの修行してるんでね、風をどう受け流したら体勢をとどめれるかみたいなね。オアシスタイム。よくやったよね。8時間。本当に頭痛いもん。真っ白でしょ顔。何にも覚えてない。見えないと何もこうなって見えないんだ。見えないからどこにいるかわかんないから。これあ、それは無限だわ。薬物はやめろ最後は視界のいい状態で全員が行くらしいです。みんなの体育くれぐれも頑張りたまえ。イエス。意気込みは今度は絶対飛ぶ。お願いします。ある日森の中熊さんに出会った花咲く森のうち熊さんに出会った僕たち強風バッカーズの新曲聴きに来てくれてありがとう。摩擦音で全部作ってるぜ。マジで空気美味しい。外の空気が幸せすぎる。みんなが言ってる意味分かった。初めて受けてないよあそこは。熊マジで弾丸だった。弾丸すぎた。俺あれ2回食らってて、新海が一番低い位置のここに当ててくんのよ。ここにあそこクッション引いてないから俺もう肘めり込むかと思った。コンクリートに2回1回目で2回目修正してくれるのかなと思ったら的確に同じとこが出てきた。ありがとうございました。いやーちょっと編集楽しみだわ。無事怪我なく終わってよかったね。誰も倒れずギリねギリ起き上がってますから今。じゃあ、今日をもちまして強風バッカーズ解散みんなありがとう。長い5分間ありがとう。次の日キャベツ切りミスター。うわー惜しい。こうしとけばバレずにいけんじゃないか。失礼。惜しい。このキャベツいいわ。やったー。ややんとハトぐらいいきます。それを逆再生するとこんな感じになるんだ。これを使って取っていくよ。白鳩参戦。こちらはキモい動きを練習する鳩を捉えた貴重な動画です。怖いです。目がパッキパキです。こちらの動画を早送りするとめちゃめちゃいい。でもやっぱ真ん中の鳩も動いていてほしいな。ということでテイク2。
何これ、こんなに辛いことある。ランチタイム。紐机です。俺のエクステをね、なんかあった時にもう一回取れるように、とりあえず保存しとこうと思って。遠くから見たら高級な机に見えなくもない。ファイヤー。キャベツありすぎてるわ。でけえ。おる。あれ、叩きすぎて切れ味悪くなってる、これもしかして。なんて恐ろしい切れ味。こちら、もつの皆さんでーす。元気そうで何よりです。最近私、胃もたれがやばいのでね、ちょっと煮る前に先茹でこぼしていきます。ちょっと熱いですよー。これで皆さんちょっと軽く油汗をかいていただいて、もつイン。レンズ曇りすぎだ。うわ、美味しそうですね。キャベツイン。どんだけでけえもつ鍋なんだこれ。失礼。酒場島でござい。せい。イン。ちょっと完全に入れすぎ。蓋オープン。ファイヤー。どうなんだろう。オープン。わあ、うまそう。ちゃんとうまそうになってる。ご飯の時間よ。めっちゃキャベツ。キャベツしかないね。これをおかずにいきたい。もちろんです。キャベツでいい。これは進むね、キャベツが。乾杯。ワイルド。うちこういうのしかないんで。いただきまーす。神社の水かけるやつ。うわ、取りやすいわ。入れ物ナンバーワン、湯飲み。普通に食いてー。入れ物ナンバー2、プロテインシェーカこれジムに持ってきたいね、これね。みんな筋トレしてる横でね、蓋開けて飲みてー、これ。減量してる人の横とかもう殴られんだろうね。横でもつ鍋飲んでたら。ー。入れ物ナンバー3、ワイングラス。行きたいね、これバーにね。マスター、もつ鍋。あよ、隣のお客様からです。あっつー。もつ鍋じゃねえか。お隣のお客様からです。ありがとうございます。入れ物ナンバー4、なんかの蓋。ミスター病院皿入れやすいな。ゆこびさんに乾杯。あっつい。いただきます。うまい。うまいわ。おいキャベってます。だしのキャベツさんにはちょっと失礼するぞ。いいだし出てるぜ。おいおい、まだあるじゃないかと思いの病院。こいつはだしだぜ。来てるよ。鍋のボルテージ上がってきてるよ。ういちゃん。じゃん。美味しそうでしょう。やるときはやるぜ。いいよ。座って。食べたい人。美味しかった。おしまいです。うますぎ。じゃあおいで。お疲れ。実家に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあと台湾とちょっと出た瞬間